今回の計算例は、まあ、AX として3次の多項式に対して、この1の原子4乗根ですね、まあ、エクスポネンシャルの2分の πi を使って、この、この2分の、オメガ4の、まあ、0乗、1乗、2乗、3乗を代入した結果ですね、それぞれこうなりますけど、これを順々に求めていくというやり方を、この FFT の計算の手順に沿って示したいと思います。まず、最初のアルゴリズムではですね、この AX を、まあ、このように奇数、偶数字の項とそれから奇数字の項に分けて、まあ、それぞれ偶数字の分母の多項式を A0X、それから奇数字の分母の多項式を A1X というふうに置きます。でそれで今度はその Y と Z にですね、そのこれは A0 の X 乗だからこの偶数字の部分をさらに FFT で分割して計算した結果を代入する。それから、Z の方にはこれ奇数字の部分に対してこの FFT を行った結果を代入するということで、それぞれ偶数字の方は括弧2、奇数字の方は括弧3で計算を再帰的に進めていきます。で、括弧2のその A の偶数字に関する多項式の計算なんですけれども、ここではその A0、まあ、このような形で、1次の多項式ね、この1次の多項式が、まあ、こういう形で分割することができるんですが、この A の00と A の01っていうのも、これ定数というか係数になってそのまま出てきますので、まあ、そのままこの係数を取り出して、この X0 は A0 プラス A2、X1 は A0 マイナス A2 というふうに計算が行われます。それから、括弧3番の、その奇数字の項に対するですね、その計算もですね、やはりこれ、A1 は1次の多項式ですので、この1次の多項式をさらに分割すると、この A の10、A の11、それぞれは、まあ、係数が定数項として出てくるので、ここでは X0 を A1 プラス A3、X1 を A1 マイナス A3 というふうにして返します。で、ここで最初の、括弧1番の、式に戻ってですね、まあ、Y と Z が、それぞれこういう形で値の列が出てきますので、まあ、ここから次の計算に入ると。で、ここで繰り返しの計算に入っていくわけですけれども、まあ、これは後半のですね、ループを使って、それぞれその y0 プラス z0 とか、それから y0 マイナス z0 を計算することで、まあ、オメガ4の0乗ですから、1を代入したときの A の値ですね。それから、オメガ4の2乗ですから、これ、マイナス1を代入したときの値がまず計算されて、でそれでここに、まあ、U ですかね、U をオメガ4乗、オメガ4かけるのか、U をオメガ4かけますと、これで、どうなんだっけ、X、1と、それから、これすみません、一番下多分 X3 じゃないかと思うんですけど、X3 ですかね、を計算すると。で、これで、オメガ4の1乗における A の値、それからオメガ4の3乗における A の値がそれぞれ代入されるという形になります。まあ、ちょっと、最初に見た段階ではちょっと複雑かもしれないので、ちょっとこれはもう一回、やっぱり各自で、アルゴリズム、その説明を見ながらですね、どういうことをやっているかというのを順番に追っていってほしいと思います。ここまでいいでしょうか。で、次に離散逆振り変換ですね、について紹介しておきたいと思います。で、これは、先ほどのその、関数表現と、それから、係数表現の対応ですね、の式で、ファンデルボンド行列を使っ
と形式表現の列ベクトルの積というのを表したんですけれども、まあ、実はこの式は先ほど出したこの式っていうのは結果としてはこれもう DFT を表す関係式だったわけですね。ですのでこの関係式に対して、まあ、このバンデルモード行列を V と置きますけれども、もしこの V の逆行列が見つかればこの逆変換を使えばその間接表現から係数表現が得られると、すなわちこの 逆変換が見つかればこの、逆変換ができるということなんですけれども、ところがですね、実はこの逆変換というのはすぐに見つけることができて、この W を使えばよいということなんですね。 W はこれ何かと言いますと、このファンデルモード行列においてこの各成分の逆数を取った行列です。で、この行列を取るとですね、この先ほど紹介した相和補題からこの W×V というのが単位行列の N 倍という関係が成り立ちます。ですのでこれを使うとこの先ほどのバンデルモード行列の逆行列というのはこうやって作った W にですね N 分の1をかければよいということになったので、実はその逆振り変換、離散逆振り変換というのはその、まあ、離散振り変換からすぐに導けるということがこの話から分かります。一応ですね、他の事実を確認しておくと、まあオメガ N が1の原子 N 乗根であることから、そのオメガ N の逆数ですね、これはオメガ N の N-1 乗ですけれども、これもまた1の原子の N 乗根であると。よって、この離散逆振り変換っていうのは、離散振り変換を応用してですね、N 分の1倍かける離散振り変換の、このオメガ N を入れたところに、このオメガ N の逆数を入れて、で、間接表現、間接表現の係数から作った多項式を入れれば計算できますよっていうのが、この離散逆振り変換の話です。まだよろしいでしょうか。はい、それではここからは、その、今述べました FFT の、計算量の評価を行いたいと思います。一応、今日の目的は、その、多項式の乗算の計算量を減らすということだったので、一応この、FFT に基づく多項式の乗算アルゴリズムが、まあ、計算量がですね、その、素朴な乗算よりも、小さくなる、計算量が小さくなるということは、まあ、示したいわけです。を示したいわけですね。で、まず、結論から言いますと、オメガ N が1の原子 N 乗根のときに、その次数 N イコール2の E 乗未満の多項式に対する FFT の計算量は、オーダーの N ログ N で評価されるというのが、まあ、今日の、結論です。で、一応、この証明をですね、アルゴリズムの流れに沿って示していきたいと思います。ここでは、T の N というのを N 次未満の多項式 F に対する FFT の計算量としまして、で、まあ、T の1は0というふうに置いておきます。で、先ほどのこの FFT のアルゴリズムに従って、どこでその、算術演算が発生するかということをいうふうに見ておきます。見ていきます。で、そうしますと、まあ、アルゴリズム順にたどっていくとですね、この4行目と5行目でですね、ここでその、2分の N 次の原子2分の N 乗根ですね、原子2分の N 乗根と、それから2分の N 次の多項式を使ったその FFT を計算しているので、このステップ4とステップ5のそれぞれの計算量が T の2分の N で表されるということが分かります。それから、あと後半の、計算ではこの7行目のフォア分のところで加減上場、数の加減上場が発生するんですが、まずフォア分の繰り返しの回数というのは、i が0から2分の n マイナス1まで繰り返すので、これはループは2分の n 回ということになります。そしてそれぞれのステップの計算量なんですけれども、まず a のところはこの u×zi というのに乗算が1回、それから yi と uzi を加えるので加算が1回ですね。で、B のステップでは u×zi で乗算が1回、
それから yi-uzi で加算が1回あります。あと c のところは ωn×u で乗算が1回あるということで、どういうふうに、まずこの段階 n 次の FFT の計算にはどう評価されるかっていうと、2×t の n 分の2プラス 5×2分の2ですね。ということで、これが 2×t の2分の n プラスオーダーの2分の n という形で評価されます。まあ、これで一つ全化式がこうできたってわけですね。あとはこの全化式を解くということなんですけれども、まあ、n イコール2の2乗を代入してこう整理していきますと、この n に2の2乗を代入しましたので、t×2 の2乗イコール 2×t の2の e-1 乗プラスオーダーの2の e-1 乗ということで、今度はこの t の2の e-1 乗のところをやはりその全化式に従ってこう展開していくと。でこれをバーッと繰り返していくと最終的には、これが2の e 乗かける t の1プラス e かけるオーダーの2の e-1 乗ということで、先ほど証明の最初のところでこの t の1は0というふうに置きましたので、ここは0になって、で最終的にオーダーの e かける2の e 乗の計算量が残るということになります。でこの e かける2の e 乗というのが、n イコール2の2乗の関係式を入れるとオーダーの n ログ n になるということになります。ここまでよろしいでしょうか。